にちは。こんにちは。こんにちは。しぶざしちゃう。いやもういいね。行きましょう。いいね。行きましょう。いいやつか。いいやつどこ行きましょう。はい。はい、え、どこ行く。はい、いや宇宙行きましょう。宇宙。お前宇宙行ったら腰持たんぞ。いやいや、ゾウスーツ着るんで。ゾウスーツ。ゾウスーツで。宇宙服代わりにね。はい。ありがとうございます。いいパスをいただきました。はい。今ゾゾの話が出ましたけども、はい、ロッテを買収するかどうかみたいな、まあだいぶ古いね。はい、まあちょっともう結構ちょっと前ですよね。結構前ですよね。はい、まあそれでできなかったと。まあ今話題の方ですけどね、この前澤さんっていう方は。うん、今さ、はい、成功の時代から成熟の時代に入ってるっていう話って。よ、はい。まあ例えばさ、こう正解を求める時代が我々の時代だったんだよね。はい、だから正解っていうのは何かというとさ、はい、まあ言えば野球部でもお前そんなんやっとけ言ってパカーン殴られて、それをやっとけば正解にたどり着くというさ、はい、で今は一人一人個人なんだよね。で個人がどこに向かうかというもう柔軟性の世界になってるわけよ、成熟の世界で。高度成長期からこう上ってきて、はい、GNP とか、はい、国民総生産が、はい、で97年にバブル弾けたんだよ。その時に何ができたと思う。会社っすか。うん、Google ができたんだよ。でも IT の世界に入ってきてるんだよ、これ今の時代ね。時代がさ、その成功の時代と成熟の時代がもう入り乱ってんのよ。だから成熟の世界に行ってる柔軟性の頭を持ってるところっていうのはどんどん伸びてるわけ。まあ例えば DeNA もそうだよね。そうですね。こう業績の場所もチケットが取れないぐらいになってる、うん、まあ楽天もそうだし、ソフトバンクもそうだ、はい、だから柔軟性がある、はい、まあ例えば ZOZO が買ってくれるとまたこう新たな風が吹くという。おお、そうですね。うん、ただその政府も16球団構想になってるんだよね。お、はいはいはい。まあ一つは新潟の方に、はい、新潟、うん、一つは愛媛にとか、はい、でもう一つは沖縄とか、あ、まあ、そういうふうにあと4球団を増やすような構想を練ってるわけ。うん、だからそれができると活性化をしてくるんじゃないかと。確かに楽しくなりますよね。まあ、そういう新しい球団を立ち上げるときに ZOZO とか、はい、そういうものが協力をしてくれるとやっぱこういいよね。うん、ただ増えることによってレベルは落ちるよ。なんでかわかる。分母が増えるからその分ってことですか。まあ、それまあ単純に言えばそうだけど、もっと深刻な問題になってるよね。少子化ですか。おお、なるほど。まあ、だから少子化になって、はい、少年野球のチームが一チーム組めないっていうところが出てきてるわけ、はい、でサッカーももちろんそうだし、はい、野球もそうだし、はい、そこで取り合いしてるととんでもないことになるということと、やっぱり流れてるのがバスケットに流れてるわけ。ああ、そうか。だからバスケットは5人でできる。対峙しても10人いたらできる。そうですね。でしょ、はい、サッカーっていうのは8人制のサッカーもできる、はい、うん、野球って6人制なかなかできない。ちょっと厳しいですね。でもこれを考えたらすごく栄えると思う。おお、その6人制の野球というものを、そうそうそう、そこで伸ばしていくという。でもやってみたいっすね。いやいや、まあまあ、はい、そういう発想だから。これからはいかに少子化に対してレベルを上げていかなきゃいけないかと、はいはい、野球でももう少子化に向けて、はい、プロ野球の人間もこう減らしていって7イニング制にするとか。ありますね。いや本当にそうしていかないと、なくなる方がいいのか継続した方がいいのかっていうと、やっぱり継続してほしいよね。そうですね。深刻ですね。まあ最近そういうことばっかり考えてる。あらあら、豊さんもじゃあもうそういう監督。いやいや、監督じゃなくて頭おかしくなってきてるわけ。いろんなこと考えてて、プロ野球って減らしたらもう全然つまんないし。そうっすね。今が一番だから広げて手を打つっていうのがいいんだよね。だから ZOZO が買うとか買わないとかいうよりも、はい、まあ、頭柔軟に考えていかないと。だから ZOZO なんかは買ってくれた方がいいんじゃないかっていう。まあ、将来のこともね、将来のことも含めて、はい、やっぱ柔軟性を持ってどう考えていくか、はい、もうここら辺がテーマだから、これからの時代っていうのは。まあ、ちょっと試したいですね。野球何人でっていいのか。確かにね、最小人数で。まあバッテリーはいるよな。うん、まあファーストはいる、サードはいる。やっぱまず三角ですね。じゃあだから三角だよな。 ルールは一緒ですか。もうそれ用のルールも一応。そう、三角になったらルールは絶対違ってくる。じゃあ外野はとりあえず2人、はい、二遊間1人。いやだからこういうふうにずれればいいんだよ、発想だから。うん、
だからそこでダメだって言うんじゃなくて、もうね、これからの時代ね、ダメだと思わないことだよ、なんとかできるんじゃないかっていう、この方法を人個人個人が見つけていく、その集合団体で集まってミーティングする、それでいいものを取っていく。急に野球から発想するとさ、あ、ダメだって思うわけでしょ、ダメだと思った時点でも発想わからないから、なんとかこれをこう発想の中でこう変えていかなきゃいけないっていうかさ、もうそういう時代だからです、仕事見た最後は昔を、未来を思いながら昔を大事にしようとしたんだよ。でも大久保利通ってやっぱ海外に行って留学して帰ってきて、もう新しいもの先しか見なかったで、そこで戦争が起きるわけだよ、西南戦争が、最後死んだでしょ、新しい時代が来たでしょ、だから取り残されるって。でもとんでもなく未来のことを考えてると、坂本龍馬みたいに先に殺されちゃうという。あ、難しいんだけど、難しいんだけど、先取りもするし、だからそういう時代をこう遡っていくと答えっていうのは必ずある。なるほど。